ちゃ。こんにちは。はい。はい、ゆうたかさん。はい。どーん。あ、もう感動のね。まあ、秋色だけのホームランであれば、はい、まあ、動画にするか、3連戦の振り返りで入れるか、うん、ちょっと迷ったんだけどもさ。ね、あのね、第1号ということでね、そうそう、記念すべきものなんですが。うん、顔が見えないとね。寂しい方もいらっしゃるのでちょっとこれを下ろしますけども、はい、まあ、秋広がホームランを打ったと、はい、ね、やっぱこう体幹のね強さが出てきて、うん、で、なんていうのかな、まあ、初球から変化球もね振れるようになってるし、うん、すごく成長の跡が見えて、あれ自分ではホームラン入るかどうかわからないって、うん、そりゃそうだよね、打ったことのない人が、うん、入るって確信は持てないと思うんだけども、うん、まあでもやっぱ体幹の強さが出てきたし、初球から変化球を振りに行けるというね、うん、まあ、積極性も出てきて、まあ、素晴らしいホームランだったんだよね。もう打席に立ってるだけでね、体格がすごくいいので、いいよね、それだけでなんかちょっと脅威というか、大きさっていうのはやっぱ脅威になると思うしね、怖いなっていうバッターに見えますし、うん、それでね3対1から打って1点差に詰め寄ったんだ、はいはい、で試合は負けゲームになってね、そこで最後の中田、うん、はい、ね、秋広に見とけよって言って打席に入った、うん、ね、初球のフォークを完璧に捉えて、うん、まあ、秋広のホームランを価値ある勝ちゲームのホームランにしたというね。もうね、ね、いや、これね、師弟関係というふうに言われてて、はい、まあ、実それの方もね、うん、中田に秋広がお願いして、まあ、とにかく一緒にやってくれということで、うん、まあ、中田はとにかく体を作れということでね、うん、体が一番大事だっていうことで、うん、まあ、とにかく食事を徹底的に取らせるというね、うん、まあ、そういうところから、まあ、入っていって2年間一緒にやってるのかな、うん、これも自分から、うん、弟子にしてくれというような、そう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 、そういう心意気もまあ素晴らしいですよね。まあそうだね、なかなか言えないですよね。そうそう、うん、で、まあ、今年がね、初めてのこうヒットを打ち、うん、なんていう、スタメンでも使われるようになって、うんうんうん、まあ、現在4割だから効果的にはすごい素晴らしいことが出てるということで、うん、ただそのやっぱね、初ホームランをさ、はい、負けゲームなのか、はい、それともこんな感動的な試合で、あの時俺は実は1点差に迫ってんだよって、もうか脳裏に焼き付けられるよね。説明いらないですね。そうだよね、だから、うん、まあ、素晴らしい師匠を持ったなということで、はい、ただね、中田が打った見とけよという根拠、うん、これが必ずあるんだよね。なぜ言ったかという、はい、で、秋広が先頭バッターで立つんだ、うん、で、秋広にね、8球かかってんの、栗林がね、はい、ピッチャーね、はい、うん、それで8球の中で内訳が、うん、5球がフォークなんだよ、あ、はい、8球のうち、うん、はい、で、まあ、143キロのフォーク、うん、これで三振取られてるのよね、はい、8球のうち5球で代打丸、うん、4球かかってるのね、うん、三振取るのに、はい、でフォークで三振、はい、でこの打ち上げは全部変化球、うん、そのうち3球がフォーク、なるほど、まっすぐは1つもなかった、まっすぐは1球もない、うん、はい、で岡本、はい、に対しては8球でフォアボールになるんだけど、うん、5球がフォーク、うん、そのうちカットボールが2球、うん、1球がストレート、なるほど、っていうことになるんだよね、はい、そしたら、うん、それをずっとベンチとかネクストバッターサークルで見ていた中田は、うん、じゃあもう明確だったんだよ、何を狙うかっていうのは、うん、でね、スピードも、秋色の方が143キロ、はい、あ、2キロかで、丸が140キロのフォーク、うん、で、岡本が144キロのカットボール、うん、そしたらまっすぐは150キロ出てたとしても、うん、変化球が140キロから142、3キロなんだよね。なるほど。そしたら2種類でいけるっていうことだよ。うん、で、その打ち上げが中田に来るまで20球のうちフォークが13球、はい、ね、半分以上、半分以上、はい、
ということはもうフォーク、自分にはフォークしかないっていうのは決め込んでたと思うよ。ここで配球が変わってくるとかっていうことはまず考えられない。これはベテランのキャッチャーだったら変えてるかもわからない、うん、なるほど。だけど栗林はやっぱ今年状態が悪い、うん、でまっすぐ結構走ってるんだけどもさ、はい、そのまっすぐに自信が持てない。でやっぱ頼れるボールがフォークしかないということで、うん、やっぱこう中田もずっと読んでるよね、はい、だから単に秋広に見とけよって言ったことではないと思う。その一言言えるのすごいなと思ったんですけど、やっぱり自分の中で、あ、これはいけるっていうかこう読みっていうか確信があっての、うん、確信があった、うん、いやそのなんかね、そのゾーンで見ててゾーンっていうのがあるんだけど、うん、あれこれ岡本がフォアボールを取った瞬間に、その日中田はその前にセンター前2本打ってるのね、うん、ヒット、うん、状態的には悪くはない、うん、それを見てるとなんか、あ、これフォーク行くとなんか起きるなっていう、なんかそんな予感はしたんだよね。あ、豊さんが、うん、あ、こう見ててね。なるほど。だからそのぐらいなんかゾーンに入ってる時があるっていうか、うん、で中田がセンター前打ってる時っていうのはそんなに長打を狙ってない時なんだよね、うん、でもここはもう狙ってるだろうなと思って、うん、フォークが落ちるフォークと落ちないフォークがあったんだけど、うん、落ちないフォークだったらこれ栗林やばいなとか思って見てたのね、はい、そしたらものの見事に打ったね、うん、それ打つ中田もすごいけどさ、自分の中でね、うん、もうこう技術的なものだけではなくて、うん、配球を読んだりとか、そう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 、そういうことも含めてのあれだったんですね、うん、だから、うん、秋広がね、あの初ホームランを打った、うん、で見とけよっていう中田がホ、うん、サヨナラ逆転を打った、うん、これはもう一生残ることだけどもさ、はい、その言葉をまた秋広が後輩に言えるような先輩になってほしいよな。そうですね、今回多分いろんなことを感じてね、また経験となったと思うので、ね、そうだね、うん、で背番号55っていうのはさ、はい、やっぱは言わずと知れた松井秀喜がつけていてね、そうですね、その継承者として、うん、あの秋広に渡したということは、うん、はい、やっぱ秋広はそのぐらいのものがあるということだよね、うん、やっぱりこう見ててもやっぱ内容がある。なるほど。バッティングに、うん、やっぱよく考えられてるなって、一つ一つの打席、そうそう、だからここは引っ張った方がいい、ここは流した方がいいとか、あ、ここはこうした方がいいだろうなっていうことを、うん、やっぱこう表現できるようになってきてるよね。なるほど。だからすごく成長の跡が見れるしさ、うんうん、やっぱアーリーワークってずっとキャンプから振り続けてて、はい、デーブとね、うん、だからそういうのがやっぱこう反射的に初球からの変化球も打てるような体制を作るようになってきてると思うんだよね、うん、だからやってることは間違いないし、うん、もう選んだ師匠は頼もしいし、うん、ね、だからこれからどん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 成長してほしいと思う、うん、ね、ね、もうこのままね、あの素晴らしいバッターになる一歩を踏み出したという、まあそうだね、ね、1号になったと思いますが、うん、本当に記念すべき1号になりましたね。やっぱりね、ただね、うん、秋広が1点差に迫ってないと、うん、はい、岡本がフォーボールで出て中田に繋いだことが意味がないんだよね。うん、だから1点差に詰め寄ってたから逆転サヨナラにつながったというね、うん、これもなんか書けないようなドラマをね2人が演じたという、うん、その前の岡本もやっぱ必死だったよね、ね、うん、必死にこうフォアボールを取って、うん、まあ、自分もホームランを打ちに行ってたんだけどもさ、うん、だけどその中でも冷静にねフォアボールを取って中田に繋いだというのがさ、なんかこうドラマを感じるよね。WBC で村上がさ、ダイソー一塁にシュートを置いて、セカンドランナー大谷、うん、ね、センターオーバーのツーベースで、ね、逆転サヨナラしたけども、ね、それまでのね、いろいろな、それまでのいろんなドラマがあって、まあこの一打もやっぱ、うん、NBP の、うん、なんかすごくドラマを感じたなと思ってさ、うん、なんか今日の夜は3連戦の、ね、総括、ね、3連戦を振り返る動画を撮るんだけどもさ、うん、
なんかこれは別に撮りたくてね、まあ、その話をねそこに入れてるともう長くなっちゃうからね。そう、これ以上長くなるとまたね、うん、見てくれる人が長いっていうね。そうだね、あってもいけないしね。まあこのことはね本当にこうやって取り上げて豊さんが話したいことがいっぱい詰まった出来事でしたもんね。まあ、そうだね、うん、だからそういうなんかこうベンチにずっとぼーっと座ってるんじゃなくて、うん、中田のようにやっぱ相手の配球を見ながらね、うんうん、絞り球を絞って一振りで仕上げたというね、うんうん、仕留めたというね、ね、まあ、そういうことがやっぱ素晴らしかったし、そういうことが秋広もねやっぱ感じて、うん、そういう風なバッターになってほしいしね、うん、まあ、素晴らしい師弟コンビなんか良かったなと思うよね。こうやって試合でね結果が出るのが多分一番この師弟にとっても嬉しい話ですよ ね、まあ、そうだね、うん、この日はね秋広選手のご両親も見に来られてて、うん、なんか今季ご両親揃って見られてるのが初めてだったので、はいはい、その前での一号、うん、やっぱ嬉しいだろうね。いやもう親としてはこの場面に立ち会えたっていうのは本当に嬉しい、本当だよね、それと勝ちゲームにしてくれた中田への感謝だよね、本当に、うん、これはやっぱ素晴らしいドラマが詰まったシーンだったので、ね、まあ、動画を撮らせてもらったけども、はい、まあ、母の日も近いんでね、うん、まあ、最高のプレゼントになったと思います本当お母さん ね、ホームランボールはどうしますかって手元に戻ってきてたけど、うん、ね、あ、やっぱそれを母の日にプレゼントとして渡したら最高の親孝行かなと思います。本当に ね、1号第1号出ました、はい、ね、秋広選手、はい、はい、おめでとうございました。